ある夏のことです。しばくんは富士山に登ることにしました。一緒に行くのは友達の猫ちゃんです。富士山に登るのは簡単だよ、としばくんは笑って言いました。その手にはお菓子の袋、中にはチョコレート、クッキー、そしてコーラが入っていました。猫ちゃんは少し心配そうに聞きました。水は？ないけど大丈夫でしょ？としばくん。猫ちゃんは小さくため息をついて、これは面白くなりそうだね、とつぶやきました。こうして登山が始まりました。最初のうちはしばくんは元気いっぱい。富士山ってただの大きな丘みたいだね、と楽しそうに話していました。でも30分が経つと様子が変わります。しばくんは息を切らしながら、なんでこんなにきついの？と驚いていました。猫ちゃんは、だから言ったでしょ？と笑っていました。しばくんは座ってコーラを飲もうとしました。ところが、蓋を開けた途端、プシューッと音を立てて、コーラが爆発。しばくんのシャツはコーラでベタベタになってしまいました。水の方が良かったね、と猫ちゃんが言うと、しばくんはへへへと笑って、近くの売店で水を買うよ、と言いました。2時間後、しばくんと猫ちゃんは休憩を取りました。お腹すいたー、としばくんはお菓子を探しました。ところが中は空っぽ。お菓子がない。しばくんはあたりを見回しました。すると近くの岩の上にかわいい猿が一匹。その手にはしばくんのチョコレートが。しばくんが、おい、それ僕のだぞ、と叫ぶと、猿はベロを出して、べーっと言いながら、走って逃げていきました。猫ちゃんはそれを見て、クスクスと笑いました。その後、少し仮眠をとって、再び山頂を目指しました。5時間後、ようやく山頂に到着しました。しばくんはヘトヘトになりながら、やっと着いた、とつぶやきました。そして朝日が昇るのを静かに待ちます。空がだんだん明るくなり、太陽が顔を出しました。猫ちゃんが、見て、綺麗だね、と言うと、しばくんはカメラを取り出しました。その瞬間、ビューッと強い風が吹きました。しばくんの帽子が風に飛ばされてしまったのです。帽子はふわふわと空を舞いながら消えていきました。しばくんはがっかりして、山を登ったのに帽子は下に行っちゃった、とため息をつきました。でも猫ちゃんは笑って言います。大丈夫、これで面白い富士山の思い出ができたね。しばくんはニコッと笑ってこう言いました。
そうだね。次はおにぎりとお水を持ってくるよ。すると猫ちゃんが、それと新しい帽子もね、と返しました。しばくんは、新しい帽子も、と言って元気よくうなずきました。終わり。